こんにちは。この動画は初心者向けです。適宜スキップするなり動画を閉じるなりしてください。よろしくお願いします。今回はフリー CAD 1.0 でフォントとかアイコンのサイズ変更をやってみたいと思います。画面の解像度を落とすという手段は取りたくないので、どうやって文字やアイコンサイズを変えるか解説します。ちょっと面倒な方法を使いますので、自己責任で設定してください。では始めましょう。さて、これが初期設定のフリー CAD 画面です。メニューとかプロパティ画面とか文字が小さいですよね。設定値とか見づらいです。タスクのメニューとか高速の入力ボックス、寸法の表示、あとはメニューのリストやダイアログボックスなどです。この辺の文字サイズやアイコンサイズなどを変更してみましょう。まずフリー CAD をインストールしたフォルダのデータ GUI スタイルシートを開いてください。拡張子が QSS のファイルが存在すると思います。このファイルの中に大抵の画面描画スタイル設定が記載されています。ライトモード用とダークモード用の2種類存在しますので、お使いのテーマのファイルを編集します。念のためバックアップを取ってからメモ帳やエディタで開いてください。開くとこんな感じです。ごちゃごちゃ書かれていますが、フリー CAD はこの内容を読み込んで画面スタイルを決定しています。ではどの項目をいじればよいかまとめてみました。この項目で基本的な部分のフォントサイズは変更できます。注意していただきたい点としては、あくまで主な具体例であってその他の部分にも影響があります。では実際に編集してみましょう。メニューバーのフォントサイズ変更を行ってみましょう。先ほど開いたスタイルシートで旧メニューバーを検索してください。旧メニューバーが見つかったら中括弧内にフォントサイズ22ピクセルと入力してみてください。22ピクセルはサイズですので、好みの大きさに変更していただいて結構です。入力が終わりましたらフリー CAD を一旦閉じて開き直してみてください。メニューバーのフォントサイズが大きくなったことが分かりますでしょうか？変更方法は基本的に全て同じです。先ほど表示した編集項目の一覧を参考に一つ一つ確認しながら変更してみてください。スタイルシート編集後の編集箇所です。4倍速再生です。見づらくてすいません。だいたいこんな感じで編集すればよいということが分かっていただければ OK です。ではスタイルシート修正後のフリー CAD を見てみましょう。設定した項目が一通り反映されていることがわかると思います。こんな感じでフォントサイズを変更できました。さて続いてはフリー CAD の設定画面で設定可能な項目についてまとめました。では実際に設定してみましょう。4倍速再生です。設定が反映されていることが分かれば OK です。フリー CAD の画面で設定できる部分はこれだけです。では次にタスク項目内のサイズ変更をやってみます。タスク項目はコントロールが複雑に配置されていますので、マクロを使って一括で変更してみます。一応説明しますが自己責任でお願いします。ウプ主が適当にタスクのウィンドウを探していたら旧ドックウィジェットの中にタスクスというのを見つけました。その配下のオブジェクトを片っ端からフォントサイズ設定しています。メニューバーのマクロからマクロ実行画面を開いてください。マクロの実行画面で作成ボタンを謳歌します。適当にファイル名を入力します。
Python コードの入力欄が表示されますので、先ほどのコードを入力します。今回はフォントサイズを30ピクセルにしてみます。ソースファイルを保存してメニューバーのマクロからマクロの実行を行います。タスク項目欄のフォントが30ピクセルに変更されたことがわかると思います。フリーCADのマクロはかなり自由度が高いです。いじるときは自己責任でお願いします。では最後にまとめです。フリーCADの画面スタイルはスタイルシートをいじることで変更できます。フリーCADの編集、設定でサイズ変更できる項目があります。設定できる項目は少ないので、細かく設定したい場合はスタイルシートを編集する必要があります。マクロを使うといろいろ設定できます。マクロはかなり応用範囲が広いです。いろいろいじってみてください。ただし自己責任でお願いします。当動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。